それでは伊藤環境大臣の閣僚記者会見を始めます。冒頭大臣からご発言がございますのでよろしくお願いいたします。おはようございます。自然共生サイトについて の報告をいたします。環境省は民間の自主的な取り組みによって生物多様性が保全されている場所を自然共生サイトに認定する取り組みを進めております。本日第2回目の認定として民間企業等の社有林や里地里山など63箇所、これは新たな自然共生サイトに認定することを決定しました。今回の認定で自然共生サイトは合計185箇所になりました。生物多様性の保全に対し多くの民間企業等から強い関心が示されております。引き続き2030年までに陸と海の 30% 以上を保全する30 by 30 の目標や、ネイチャーポジティブの実現に向けて民間企業等との連携を深め自然共生サイトの普及をさらに進めてまいりたいと思います。以上でございます。はい、ありがとうございます。それではここから各社のご質問を受け付けたいと思います。ご質問ある方は挙手いただきましたら指名しますので社名と名前を述べた上でご質問ください。まずは冒頭幹事社の産経新聞宇津木さんの方からお願いいたします。すみません、幹事社の産経新聞宇津木と申します。よろしくお願いします。先ほどの冒頭発言でありましたが、自然共生サイトの第2回目の認定結果が発表されました。第1回目と比べて認定された内容に変化や特徴があったのか、また自然共生サイトの制度について法制化を検討しているというふうに認識しておりますが、今後この取り組みをどのように発展させていきたいとお考えか、お聞かせいただければと思います。よろしくお願いします。はい、今回認定された63箇所の自然共生サイトには、前回と同様森林や里地里山都市の緑地、沿岸域など多様な自然環境が含まれております。特徴の一つとして企業のみならず国や地方公共団体と連携した事例がより多く見られます。具体的な事例としては企業が国有林で活動するサントリー天然水の森赤城、市民団体が兵庫県相生市と連携した海岸生物の王国相生湾などがあります。今後、この官民連携の促進というものが期待されております。現在ネイチャーポジティブの実現に向けてですね、民間等が行う生物多様性、これを増進する活動を促進する法制度について政府内で調整しております。農林水産省および国土交通省と連携し森林、農地、都市、河川、沿岸域など、国土のさまざまな場所での活動をさらに促進する制度にしていきたいと考えております。加えて劣化した生態系の回復や、緑地の創出といった取り組みも制度の対象とすることで、ネイチャーポジティブの実現に向けて民間等の活動を一層促進していきたいと考えています。はい、それでは各社お願いいたします。では時事通信鴨川さんお願いします。時事通信の鴨川です。はい、どうも。国立公園についてお伺いします。はいはい、この春に国立公園に格上げされる日高山脈えりも国定公園が十勝の名所を入れた日高山脈えりも十勝国立公園とする案が中央環境審議会の部会で了承されました。十勝の名所を盛り込むか否か周辺の自治体からさまざまな意見が出ていましたが、十勝の名所を盛り込むことについて大臣の受け止めをお願いします。はい、先週22日に中央環境審議会自然環境部会において日高山脈えりも国定公園の区域を中心とする新しい国立公園に関し区域案や公園計画案と合わせてこの国立公園の名称についてもご意見をお伺いいたしました。審議会においては地域の関係市町村長からご要望をいただいた日高山脈えりも十勝国立公園の名称を推す意見が多数であり、その名称で
国立公園新規指定の準備を進めることを、了承をいただいたところでございます。名称についてはさまざまな意見がある中で、当該国立公園に関わるすべての市町村長名が列記された要望書において日高山脈えりも十勝国立公園という名称について要望があったことを重く受け止めております。今後夏ごろ予定されている新国立公園の指定、またその後の適切な保護と利用の推進に向けて、地域の皆さんとしっかり連携して対応してまいりたいと、そのように思います。はい、他いかがでしょうか。では毎日新聞の山口さん、お願いします。毎日新聞の山口です。よろしくお願いします。原子力災害についてお尋ねします。原子力規制委員会は能登半島地震の後も屋内退避ができることは変わりはないという姿勢で、避難路で土砂崩れが起きないようにするための整備や屋内退避に使われる自宅や避難所の耐震化など自然災害への対策は自治体が実施すべきだとしています。一方で過去の災害から見ても自然災害へのハード対策には限界があり、被災を 100% 予防する対策はできないかと思います。そこで大臣にですね、屋内退避のため自然災害からの被災を 100% 完全に防ぐための対策というのが自治体に可能だとお考えでしょうか。それぞれの自治体が避難計画というのを立てておりますけれども、原子力防災担当大臣としては、常に自然災害、それから原子力災害の、複合災害について、想定してその計画を立てているところでございます。今回の能登半島の地震の例にもありますけれども、多数というですか、道路というものが被災しまして、道路の寸断によって多数の孤立地域が発生しました。孤立の解消まで長期間を要するとともに、ライフラインの途絶が長期間継続するといった事態も発生しました。また多数の建物の倒壊等も発生したということも認識しております。そしてこういう、自然災害によって、状況が生まれた場合、例えば避難については、まずは代替経路を含めた複数の避難経路を設定する、それから陸路が制限される場合には、道路警戒も着手しつつ、海路の避難、また空路避難、また必要に応じては屋内退避をすることで、住民の安全に全力を尽くしてまいりたいと思いますし、必要な場合には警察、消防、自衛隊、こういった実動組織が住民避難の支援を実施するということにしております。内閣府としては地域防原子力防災協議会の枠組みのもと、地元の声をしっかりお聞きしながら、原子力災害対応の実効性向上に努めてまいりたいと、そのように考えております。内閣府として自治体を支援する場合に、屋内退避のため の自然災害からの被災を 100% 予防するというのは、対策を目指すものなんでしょうか。何をもって 100% というのはなかなか定義が難しいところですけれども、屋内退避ができるようないろいろな政策支援はしております。はい、他いかがでしょうか。はい、よろしければ本日の会見は以上とさせていただきたいと思います。皆さんありがとうございました。ありがとうございました。